オーライト様から製品を提供いただき動画を作成しています。一つ目はペルン 2L 字型のライトです。ヘッドライトとしても使えるよう設計がされています。作業灯に分類されるライトでしょうか。サイズはこんな感じ。手にするとずっしりと重く、重量は 160g。 外観かっこいいですね。オーライトさんらしくとても綺麗なボディです。特徴として、ライトの機能としては変わったものが2つ、近接センサーと振動機能を持ちます。近接センサーは光源直上に搭載され、レンズ面近くに障害を検出すると自動的に原光がされます。振動の機能はバッテリー残量の低下を知らせてくれます。残量が 10% 以下になるとブルッと震えます。ライトに振動機能って珍しいですよね。今のところこの機能にしか使われていませんが、面白い試みだと感じます。ライトの機能、点灯モードは通常が3種類に特殊モードが4種類。通常の3モードがこちらです。強い光というより広い範囲をまんべんなく照らしてしっかりと明るいって感じ。スポットというよりはフロードまで行きませんが、ぼんやり優しい光の印象です。色味は黄色が多め。オーライトさんは黄色を感じるライトが多いですが、その中でも特に黄色っぽいですね。特殊な4モードがこちら。アウトドアでの使用を見越してか SOS モードが搭載されています。ターボモードは2500ルーメンとのことで結構構えていたのですが、そこまで爆光って感じはないですね。とはいえ、光源を直視せずとも1メートルほどの対象に当てたの見ているだけでしばらく目がおかしくなるほど明るいです。私の使い方では十分すぎる出力っすね。点灯モードは基本的にオフの状態が記憶されますが、例外もあり、まず SOS モードは記憶されません。また、ターボモードはオフ時にハイモードとして記憶され、そのハイモードは10分経つとミドルとして記憶し直し、上書きがされます。バッテリー及び安全性への配慮からミドル押しな制御となっているようです。使ってみて、サイズが大きすぎるかと思っていましたが、手持ちやポッケに挿して使うには違和感なく使えています。ストレートなライトに比べて手首が自然な角度で使えて扱いやすいですね。また L 字は体につけて使えるのが良いです。広い照射範囲のおかげでズボンに留めておいても胸の高さくらいまでは違和感なく照らしてくれます。暗がりで両手開けることできますし、お尻のマグネット壁につけて下に向けることもできるので、倉庫作業などで使いやすいですね。サイズが大きくてパッと目につくというのも単純ですがよく使う理由となっています。エンジンルームを照らすとこんな感じです。広くまんべんなく照らしてくれます。もう少し白くくっきりと見たい場面もありますが、モードを上げたりライトを近づければ良いだけ、十分に快適です。整備作業には廊下ミドルで使っています。夜道歩くとか倉庫を漁るとか、対象まで2メートル以上ある場合は範囲が使いやすい感じ。安心感が増しますし、やはり見やすいです。狭いところで据え置いて使う場合、例えばお尻のマグネットでバイクのフレームにつけて使うような場合は、やはり大きさによるデメリットを感じることはあります。本体の重さもありますので、難しい姿勢ではフラフラしたり落ちてしまったり、据え置いて使うこと前提の場合はタキシを手に取ることが多いです。それからヘッドライトとしても使えるんですけど、全然やらないです。付属のバンドにつけるにはクリップ外す必要がありまして、これがそこそこ硬くて面倒なんです。バンドはウルトラマンタイプなのでずり下がってくることはないのですが、ヘッドライトは専用品がいいです。ペルン2でやろうとはならないですね。新機能、振動によるバッテリーのインジケーターは正直好まないです。手に持っていればわかるんですけど、しかしマグネットで固定してたり、ポッケに入れてたりすると全く気づけないんです。ライト使おうと手に持って電源入れた時にブルって電池がないのに気づく感じ。バッテリー残量を示す手段としてこれはベストではないと感じました。バッテリー容量はたっぷりなのでそこまで困ることもないのですが、充電のしどきは分かりにくいです。自動での原光機能はオンオフ選べたらよかったと感じます。レンズの汚れでも働きますので、ある時なんか暗いなってなって、汚れが原因だったのですが、しばらく理由がわからないことがありました。これ再現するためにハンドクリームをちょっと塗っていますが、こんな感じにレンズの汚れで原光をしてしまいます。アウトドアでの使用を考えると、泥水ついたら多分アウト。
レンズの保護にはなるでしょうが、これはネガにもなる可能性を感じています。L 字のライトペルン2。手持ちで長時間使うとか、体のどこかにつけて使うのに向いたライトに感じました。ヘッドライトは使いたくないけど、両手開けたいって方に良い選択ではないかと思いました。バッテリーの容量がしっかり多め、強いんですけど優しい光のライトです。2つ目はアークフェルド。レーザーポインターとライトが一つにまとまったアイテムで、都会的な雰囲気を感じるスタイリッシュなライトです。外観はこんな感じ。ライトらしくないと言ったらなんですが、シュッとしてますね。仕上げもとても綺麗です。製造工程の動画がありまして、これアルミのブロックからの削りなんですよね。すげえなと感じました。角で構成された形をしていますが、手に当たる部分すべてスムーズです。指でしつこくなぞってもどこも引っかかりません。ライトって円形でデコボコ、ガサガサで重くて強そうなやつ、そんなのがかっこいいと思い込んでいたのですが、アークフェルドのスタイリッシュさは素晴らしいですね。軽快で洗練された感じがあり、高級感すら漂います。インターフェースも素敵。ダイヤルの中央にボタンが1つ、その下に簡素なインジケーターのライトが備わります。操作は直感的に可能です。ダイヤルでレーザー、ライトを切り替えて、ボタン操作でオンオフやモードを切り替える。細かい操作の方法はオーライトさんのルールにのっとりますので、私にとっては馴染みのもの、こちらもわかりやすいです。点灯のモードは通常が3プラス1種類に特殊モードが4種類。通常のライト3種類がこちらです。明るさ、若干おとなしい感じ。色味はオーライトさんにしては白っぽいですが、他社品と比べるとやはり黄色いっすね。もう一つのモード、レーザーはクラス1の緑色。室内でははっきり見えます。緑は赤よりも視認性に優れるようです。特殊モード4種類がこちら。ターボモードは1000ルーメン。先ほどのペルン2の2500に比べると少なく感じてしまいますが、それでも十分すぎるほどの明るさです。ロックモードにするとインジケーターの LED が赤になったり、細かなところまでこだわって作られている印象を受けました。モード記憶はちょっと弱いです。基本、消灯時のモードを記憶しますが、1分経つと忘れちゃいまして、すべてミドルに置き換わります。また、ターボ、ストロボはそもそも記憶がされません。バッテリーと安全性への配慮からこの制御がされるとのこと。ルールを理解していれば良いのですが、慣れないうちはと思うこともありました。EDC 向けなライトという印象です。プレゼンでレーザー使ったり、お客さんに説明するとき、ちょっと遠いものを指し示したり、足元照らすのに使ったり、装置の調子悪いときに裏見るのに照らしたりと、ちょっととかさっと使いたいときに良いライトに思っています。見た目、スタイリッシュなのもいいっすね。角型のボディが手帳やバインダーに留めやすく、ポッケに挿しといてもかっこいい。ダイヤルの操作性も素晴らしいです。普段携帯して便利に使っています。抑え気味に感じていた光量も実使用には十分で、建物内で使い切れるパワーが良い塩梅。今までは EDC にオーペン使ってきましたが、自分一人なら足りるんすけど、隣まで照らすにはちょっと物足りなさがあったんですよね。アークフェルドなら十分です。対してバイクや車の整備には使っておりません。ライトとしては全く悪いところないんですけど、作業灯としてあえてこれを選ぶメリットは今のところ見つけられておりません。ポッケにアークフェルドを挿していてもしっかりと作業するなら道具箱から違うライトを出してきて使っています。なんでとも説明はできないんですけど、私にとってはそういうキャラクターを感じたライトです。使う場面は分けてます。ただそこに不満はないっすね。気になる点はいくつかあります。まず素晴らしい操作性のダイヤルなのに機能が少ないこと。ダイヤルの役割はライトとレーザーの切り替えのみ、もっと役割はあってもいいかなと思いました。中央のボタンも半押しあったらさらに使いやすそう。レーザーを使っていて半押しでオンしたいことがたまにあります。もう一つの要望はライト本体の水ベル化です。ハンディタイプのライトは今まで思わなかったのですが、このアークフェルドにはぜひ首振って欲しかったっすね。あとは電池下手ったらどうすんだとか、日中外だとレーザーが見えないとか、モードの記憶がちょっとボケてるとか、いろいろ思うところはあるのですが、どれも不満には思ってないんです。かっこよさと新しいものへの好奇心が勝っちゃった感じ。なんだかこのライトとても気に入ってしまいました。スタイリッシュなライト、アークフェルド。
作業灯にはあんまり向かないんですけど、少し変わったガジェット的な面白さ。機会がございましたら手に取られてみてください。さて、オーライト様ではブラックフライデーセールを開催中。最近日本でも定着してきました。大きな割引に加えて無料プレゼントも実施されています。概要欄にリンクを置いておきますので、ライト検討中の方はぜひ覗いていってみてください。ご視聴ありがとうございました。当チャンネルではこんな感じに道具の紹介しております。お時間許しましたら他の動画も覗いていってみてください。皆様には再びお会いできますことを願っております。それでは次回まで。See ya!